して左と足がつくわけですね。この女方の裾を引いた人形は立ち上げと根本的に違うのはですね、足がないわけですね。衣装だけですね。下衣装に、まあ、綿が入れてあると言いましたけれども、こうちゃんと足があるようなこうボリュームが出てますね。ちょっとお行儀悪いですけど、中を見ていただくと、このつまみと言いますけれども、この端っこの部分をこうつま先を糸で留めてちょっと持ちやすくしているわけですけれども、そこを人差し指と中指で挟んでるわけですね。でこの拭き先を交互に動かして、まあ捌くと言いますけれども、交互に捌いて、実際には足を見せずにですね、この着物の動きだけで中の足の動きをこう足をまあ想像させるというね、誰が考えたのか分かりませんけれども、素晴らしいアイデアだと思いますね。これで少し同じようにこう立ち上がって歩いてみましょう。今度は女方はですね、まあこの着物しかないわけですけれども、女方は左足で立つという、これは立ち上がるとまた反対なんですけどね、左足を出して立つ、歩きます。歩くときはこの拭き先をですね、交互にその内股にこうさばいてくれてるわけですね。これでこうしとやかにこう歩いているというふうにこう見せてるわけですね。ちょっと走ります。トントンとこうね、足拍子を入れてくれてますね。こうやるとちゃんとこう膝ができてますね。足がないのになんでこの膝ができるかと言いますと、握り拳ですね。つま先をこう持ってた手をスッと外して、ちょうど一番いいこの膝の位置に握り拳を持ってきてくれるわけですね。まあ、これがちょっと慌てて下すぎるともう、ちょっと人間じゃなくなってきます。一番いいところにね、瞬間的にこう持ってきてくれるわけですね。だから女方のこの足の形を、足使いは自分の両手を使って、作ってくれてるわけですね。左使いへのこの合図というのはですね、主にこの頭の動きから合図を送っているわけですね。例えば右手で右の方向を指して、左手で左の方向を、まあ、指してもらうという時にですね、例えば右で右、これはまあ自分が使ってますから自由に、使うことができますね。で左手で左の方向を指しなさいという合図はですね、なお、今のこの頭とこの肩の動きに、合図があったわけですね。もう一度こうやってみましょう。こうちょっと右を向いて、ちょっと肩を左の肩を落とす、これが最初の合図で、左を使う用意をしなさいという合図ですね。で、この頭の目線の先に手が出てきますね。ですからこれが、その目線が下を向いてると今度は手が下に出てくるわけですね。回しという振りですね。
姿をして、腕を抱く、まあ、これはまあお吉の頭ですので、ちょっとお吉の振りをちょっとやってみましょうか。どんなんだったっけ、今日は残念ながらもっといいのがなくて、今糸で止めてたので糸が引っかかってしまったみたいですけども、これでこう髪がバサッとさばけたみたいですね。